はい、こんにちは。中小企業協会の平沢です。社長さんの会社では新聞の折り込みチラシや、ポスティングなどを、やっていますでしょうか。もしやっていらっしゃるんであれば、こちらのラクスルで、広告費を節約できるかもしれません。おそらくほとんどの業者と比べて割安になるはずです。右下に表示されている金額はですね、印刷代、配布代が込みになっております。あと手元に100部だけ送りたいということにも対応してくれますし、地域を広げるのもただクリックで選ぶだけ。そうすると勝手に金額も上がりますよと。そしてこの地域だけれどもちょっと予算を抑えたいということであれば 50% にしてみたりですね。あるいは範囲はもっと狭くてもいいんだけれども、ちょっとこの駅よりも西側にという調整も非常に簡単にできます。またですね、デザイン会社や広告代理店を間に入れる必要もありません。デザインテンプレートが無料で提供されてますので、写真や文字を入れ替えるだけで、簡単にできてしまいます。特別な技術は、必要ないようになっていますね。広告代理店やデザイン会社にいくら払ってるかちょっとイメージしてみて、出来上がりちょっと比較してみてください。全く問題ないクオリティがのテンプレートがあると思います。見込み客の手に渡るのは、紙の広告のわけなんですが、地域に配布するときのシミュレーション、見積もり、データ入稿が、ネット上で完結していまして、ここに人手を使わないことで、効率化、低コスト化をしていると。だから安いということになるわけですね。ネット上にはもっとコストパフォーマンスの良い広告もあるにはあります。例えば、Google や Yahoo に載っている PPC 広告ですね。クリックされた回数に対して費用を払うものです。ただですね、こちら、ネット上で商売をしているなら有効活用できるんですが、地域性の強いビジネスだとですね、紙の広告を完全に吹かれるというのは、未だ難しいと言えると思います。このラクスルほど狭い地域でですね、選んで PPC 広告を出すということは、できませんし、地域を限定してしまうとですね、十分な広告の露出数が得られないということがあったりします。そもそもですね、自宅では PC もスマホもあまり見ませんよという人もいますので、ぜひ御社のビジネスに合わせて使い分けてください。はい、以上になります。ご不明な点がありましたら、社団までお気軽にお問い合わせください。お役に立てたようであれば、高評価ボタンをお願いいたします。中小企業の役に立つ動画をアップしておりますので、チャンネル登録をしてですね、ぜひお見逃しのないようにお願いいたします。話に出た PPC 広告の動画も今後扱う予定です。はい、それではご視聴ありがとうございました。中小企業協会の平沢でした。